はい、お疲れ。よいしょ。今日は紹興酒。終わっちゃったよ。紹興酒でーす。もう飲んでたからね、なんか酔っ払って眠いんだけどね。で、今日はですね、今日もお家にあった半端なお肉、まあこれ半端じゃないのもあったんだけど、それ使って、とりあえずカツを作って、ね、カツ煮を作っていきたいかなと思います。よいしょ。半端な豚肉、これまだかな、ちょっとまだ凍ってる ね。半端じゃないけどささみ肉があったんで使っちゃおう。ああ、なんかいいささみだね。いいささみなんだけど、あ、ささみのカツにしよう。豚肉もでそう、こっちの手も使わないと取れない。グラス触り、ああ、こっちの手に気をつけて。カツにいこう。カツに一回で完了な。今のこと見えるね、落ちなかった。めんどくさいね。次豚肉、豚肉をこうやって、わかった、凍ってるんですけど、何用の豚肉だかわかんないけど、こうやって塩軽く振って、こうやってこうやって、はい、こんな感じのを作っていこう。これいいんじゃない？よいしょ。はい、卵。高級卵だからね、今ね。卵を溶いて、はい、卵完成かな。卵完成、うん、はい、お肉用意してたやつはどうかな、こんな感じ。塩コショウ振ってちょっと寝かしておきました。で、これに今便利なのあるよね、こういうのあるからね。ダマダマじゃない、粉を、粉を振って、もっと振った方がいいのか、わかんねえ。いつもさ、俺わかんねえでやってるけどさ、食えるよね。でも出ねえよ。あ、ひっくり返らないんだ、これだな。やったりとか、よいしょ、こんな感じ、こんな感じ、はい、いい感じ、こんな感じ。はい、次鶏肉、鶏肉がね、逆に難しいね。はい、今粉振ったんで、パン粉用意して、あ、さっき卵溶いたやつね、揚げていこうと思います。揚げる動画が今日は置く場所がないんで、とりあえず揚げます。声だけね、声だけね、ちょっと置くとこないんだ。とりあえず1個やってみよう。はい、完成です。とんかつと鶏ささみ丸めたやつと豚バラを丸めたやつ、今の段階ではうまそうです。
はい、ほんではですね、今日はカツ煮、いろんなお肉のカツ煮です。玉ねぎ、玉ねぎも俺切ったからな、手でちぎれ。はい、ふえふえ。で、ここでカツ煮のお出汁足りるか、これ。よいしょ。今日はね、人数多いからいっぱい作りたいんで、すげえカツオ出汁だ。とりあえず蓋しています。はい、湯気がいっぱい立ってきてたんで、よりゃおお。おおはいいんだけど、置くとこがない。熱いの。はい、でですね、ジャンビですごい大量のカツです。これを入れていきます。やっぱね、最初は焦げ焦げになったやつね、あまり煮えてなかったんで、これはちょっと火を通さないと怪しい。なので半生だぜ。半生は俺の方に集めてくる。まあ、そこら辺もここトンカツゾーン、これは母ちゃんのやつ。ここささみ、ささみは多分いける、ね、で、もうちょっと煮ていきます。で、煮てる間に今日はですね、芋焼酎よかいちのハイボール。お疲れいただき、よかいち芋。ああ、お芋だ。で、煮てる間に卵溶いていきます。はい、にもう湯気がすごいんで、じゃーん、オープン。うおー、熱いけどここに卵をかけていこう。すごいよね。これでっかいからね、これ言っても。で、出します。さて、ちょっと蓋をしたんで、じゃん、完成です。あー、うまそう。今日はカツ、いろんな部位のカツ煮です。うまそうだぜ。はい、カツ煮完成です。今日はね、人数多いからね、大きいホットプレートでやってみた。うまそう。どれ、完成です。すごい量、これ食い切ってね、みんな。いただきます。とりあえず今俺飲んでるから味見をしながら、これがね、ささみで、これがね、豚巻いたやつ、なんだか忘れた。あとここがね、うちの母ちゃんが作ってたやつ、とんかつ。どれどれ、一味をかけていただきます。ノーマル、あか、うまい。あ、うまい、うまいです。おつゆがでも思ってるより少ないね。焦げてるのはね、やっぱ焦げの味が強い。今日ね、豚肉をね巻いてやったからね、柔らかいし、で、ささみもね、ありだね、おいしい。これ、最初に揚げた焦げ焦げ。あかん。これ。あ、焦げてんの焦げてんので、アクセントがあって、まずくねえんだけど。もっと食べていいよ。目がホクホク、うまい、うまい。いやー、あんだけあったのがもうないです、最後です。ね、なので、ご飯、あ、全部乗っけたいんだ。
全部ロケたいんだけど。じゃーん完成です。何が完成、ここに一味ご飯に到達できねえよ。まあそう、いただきます。食えねえ。うちのね、今日のね、だしがね、カツオだしなのかな。だしも効いてて甘いし、うまい。最後失敗した、盛りすぎてこう、だ、食え。玉ねぎも甘くて美味しいよ。ご飯到達できませんでした。まだこんな感じ。ちょっと盛りすぎました。から雨だから今日も美味しいよ。でも作ってる京都なんだね。つうか高田酒造さんだった。お世話になってます。下に皿置いとかないとこぼれちゃう。うまい。最後ね、決まって味が濃くなって、これがまたうまい。やっとご飯。はい、カツ最後。うまい。完食。辛かったー。